はい、こんにちは、ずんどうです。今回ですね、マーベルコラボ今開催されてるんだけど、皆さんこれ楽しんでますか？マーベルコラボで、今回の動画はですね、マーベルコラボ期間中にやることをまとめたんで、ちょっとは話していこうと思ってる。で、まずこれ期間がさ、16日、2週間弱やってるんだよね。だから結構期間長いね。期間としては長くて、まあ、ずいぶん長く楽しめるかなと思ってる。で、やることはまず、これかな、称号チャレンジ。まあ、まずあれか、ガチャを引く。もう一番みんながやってることだけど、ガチャを引く。まあ、ガチャを引いて、まあ、目当てのキャラを引くって感じかな。まあ、キャラこんだけいるんでね、結構、まあ、引く、一点狙いとかはきついかもしれんけど、まあ、ガチャを引くって感じ。で、あと8日ってなってるんだけど、これ8日にコラボが終わるんじゃなくて、後半ですね。後半に変わるって感じかな。この、コラボガチャが後半に変わるって感じか。8日後に後半になって、まあ、この星5キャラがラインナップが変わっちゃうって感じかな。若干変わるって感じですね。で、あとは、無料分のガチャを引くって感じか。無料分ガチャを引くと。で、まあ、これですね。称号チャレンジ。あとは、アベンジャーズ称号チャレンジをやっておく。まあ、これをやっておこうって感じ。まあ、石も1個もらえるし、石も1個もらえるのと、まあ、称号がもらえる。称号はね、こんな感じのやつですね。これね。A って書いてある。A って。で、まあ、普通にこれ、称号もらいましょうって感じ。で、あと、まあ、アベンジャーズコロシアム。このアベンジャーズコロシアムの集会ですね。まあ、報酬が欲しい方は、こういう、なんか、育成系のやつ、ドラゴン。まあ、欲しい方は集会してもいいなって感じやし。まあ、あと、条件付きクリア報酬ね。これ、サノス、キャップ水、スパベノ、言いにくいな。スパベノの条件付きクリア報酬。これをまあ、取っとこうって感じ、確保しとこうって感じかな。いや、この武器強えんだよな、全部。まあ、確保しとく、しといた方がいいですね、本当にこれ。で、テスト。で、あと、このマーベル、上級、ダンジョンのやつね。アイソトープね。これの集会かな。と、まあ、上級クリアすれば、開催記念がゲットできるんで、まあ、これ、やっとこうって感じかな。で、中級と初級クリアすると、魔法石1個。1個だけど、もらえるんで、まあ、やっといてもいいなって感じかな。で、あと、スキルレベル。まあ、自分の好きなキャラ、自分がスキル上げしたいキャラを、まあ、スキル上げしとこうって感じかな。で、このダンジョンも、4つ全部クリアしたら、石が1個もらえるんで、まあ、そこもまあ、いいかなと思ってる。で、まあ、スキル上げもしとこうって感じかな。ランクアップポイント何これ？あ、これあれか。月曜か。で、あとね、あんまりこう、なんか注目されてないんだけど、これですね、マルチプレイ。マルチプレイの3人ワイワイ。これの石回収ね。これの石回収もしとこうって感じかな。アベンジャーズコロシアム。これの、まあ、これも、まあ、1個。ここ1回クリアしたら、石1個もらえるんで、まあ、石1個もらっとこうって感じですかね。で、あと、モンスター交換所かな。このモンスター交換所でプロフェッサー X を交換かな。まあ、交換しとこうって感じ。で、親愛なる隣人スパイダーマン。これも交換しとこう。まあ、虹メダル5枚で交換しとこうって感じの。ニック・フェリーも、まあ、持ってない方はもう交換しとこうって感じで。で、これかな。これはマジで忘れず取っとこうって感じ。マジでこれ忘れたら、めちゃくちゃ後悔すると思う。正直これ忘れちゃったら、もう二度と進化できない。多分ね。次のコラボまで。次復刻するまで、進化できなくなっちゃうから、これはもう取っとこう。もうこれは何かって言いますと、サノスの進化ですね。サノスの進化で使うやつかな。これ。やっぱサノスが、やっぱ全知全能サノス。オールマイティサノスね。これがね、やっぱこのスキルがもうほんと代用負荷というか、もう唯一無二スキルなんで、まあ、この形態に進化するっていうの素材ですね。の素材かな。ですと。だからこれも取っとこうって感じかな。ですね。1回限定。俺持ってなかったんだわ。マジか。で、ダメージ上限解放。まあこれもやっとこうね。これもまあ1回限定で、まあ欲しい方はね、足りてない方はやってもいいなって感じあるし。で、強化プラス耐性もあると。レインボーメタルもあると。で、あとは、
なんかこんな攻撃とかと交換できたり、若い方と交換できたりして、玉ドラとか交換できる。であと交換これかな、まあ好きなキャラというか欲しいキャラ、自分が欲しいキャラを交換しとこうって感じかな。これキャプテンアメリカ、キャプアメリカですね。まあこれもまあ俺交換所解説の動画出したんで、まあもしよかったらそっちも見てほしいと思ってるんだけどって感じで、まあ目当てのキャラを交換するって感じで、あとイベントメダル、まあ余あのキャラが余ってたら交換してもイベントメダルにしてもいいなって感じあるね。サンリオまだやってるんだ、すごいな。俺やっ、あれ待って、あれしてない、二次メダル交換してない、しとこうしとこう、この動画撮ってよかった。であとね、後半あのマーベルコラボの後半で始まるイベントがあるんでね、そう始まるイベントが、後半で始まるイベントがあるんですよ。これダーって下行くと、あのねダンジョンかな、ダンジョンこれね、 X メンコロシアム、これが始まるんだよね。これいつだっけ、アベンジャーズコロシアムはもう常設かな、常設というか2週間ずっとやるって感じかって感じですよね。で後半ですね、後半これですね、 X メンコロシアム、またアシスト無効か、これも始まるんだよね。10月16日から、まあ、9日後かな、今日10日だっけ。でまあ普通にあの何日後かにこれも始まるんで、まあ、これをやっとこうって感じかな。これもちょっと楽しみなんだよな、何が落ちるか分かんねえし、なんだろうね。でガチャも手に入るか、ガチャも手に入るんで結構、まあ、楽しみかなって感じですねって感じかな。やることといったらもうこんな感じかな。であと新キャラ引いて校内のダンジョン行くとか好きなダンジョン行くって感じかな。うん、まあこんな感じかな。まあ、やることは本当にまあ少なくはないけど、まあ多くもないって感じかな、ちょっとどっちやねんって話だけど。でまあだから素材が足んない方は、素材ここら辺のが足んない方はマーベルコロシアム周回しとこうって感じで、で称号やっとこう、で上級、これ S ランクも取っといた方がいいね。 S ランクとかもこれ取るとニジピー、ダイヤドラゴンフルーツなんとかとかいっぱい落ちる、報酬もらえるんで、まあなんだろうね、こういう編成で、まあ、スキル上げじゃねえわ、こういう2枚3枚抜きとか俺の編成、俺が S ランク取ってる編成はこれなんですよ。モンキー・デールフィーとボア・ハンコックで盾生成追加攻撃するっていう編成で S ランク取ってるかな。で S ランクも取っとこうって感じかな。うん、まあ、やることは結構まあ2週間でまあできると思うんで、まあ、やっとこうって感じですかね。よし、終わりましょう。じゃあねー。